皆様こんにちは、アンバサダー J です。スーパーファミスター4ですね。追加じゃねえや、なんだ、続きだ。優先やっていきましょう。続き58だよね。乗ってたやつなんだよね、確かね。西崎でいいのか。小宮山ね。取るか。これちょっとわかんないんだよな。ああいうの本当簡単に後ろに反らす時もあればね。ああちょっと待って、いきなり、ああやべ、やっちゃった、余計なことやっちゃった。ああちょ、どこ投げてんだよ。まったくよ。もうサード投げれ、今アウトだったんじゃないか。よし、あった、危ない、危ない。やっぱ危ねえ、今。ショートが多分取ったんだな。間違ってサードに投げちゃった、今。いやー、これちょっと無理か。いや、なんか勝手に今、ピッチャーが中継に入っちゃったな。なんか、実はセーフだよな。前回なんかもう本当に簡単にああいうボールも後ろ反らしてますもんね。なんかよく3回か4回センターがああいうボール後ろ反らしてたんだね。これヒットでしょ。よしよしよし。来ねえな、このシュート。いやー取れないか。よしよし、まあとりあえず。オッケー。
あー取るね、これ抜けたね。今なんかコーンとかって当たった 音がしましたね、あのフェンスにね。おお、どうしたどうした。あー取るよ、うん、それ戻れない。当たるのかそれ。よし、よっか。取るな。取るのかそれ。いや打てないね。あ、ちょっと。いや、打てません。これあのファールにするボールってやつだな。これオッケよし、オッケー。いや、なんかいい砂浜ですな、これ。おい、なんでそれ。なんでもあれ、後ろに反らさないだけいいよな。あれ、時々後ろ反らすもんないよね。ちょっと待ってよ。いやーギャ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 。
あれ当たんねえなこれ。いやー厳しいっすな。よし。いやーちょそっちじゃないでしょなんで今本当危ないのか、なんかいかにもセカンドが取れそうな感じの位置に飛んでいくからね。で実はセカンドじゃなくてファーストで取らないといけないっていうね、絶妙なところに飛んでいくんだよね。今のは騙されなかったけど、よしよしよし。なんかすごいな、急にボールが、いやこれは取れたでしょうね。あっ、振っちゃったよ、うん、打ち気が流行ったな今。ストライクね、それ。いや、あ、もう1点ぐらい欲しかったな。カウント稼ぎのボールってやつだな。よし、オッケー。よし、オッケー。あ、やべ、あ、危ない危ない今入ったかと思ったよ。しかもそれが一塁打で終わるっていう。よし、いや、いいもの危なかったな。
なんか前回のやつはああいう球も全部後ろ反らしてたでしょ。なんか変な時あるんだよね、やっぱね。あ、取らないか、取らない。あー、ちょっと待って、危ない。ちょっと待って、もうバント対策してきて。これは制裁対象。取るのかそれ。それ取るのかい。本当飛びつくと後ろに反らしたりするからね。もう何回も余計なことしてるから。よし、オッケですね。前回ボロボロだった教訓でなんか守備の練習でもしたのかな、これ。よし、オッケー。おお、おお、アウトなるんかい、それ。前回本当ああいうのを後ろ反らしてましたからね。なんだこの守備って感じだったけど。いや、これ取れた。
あ、振っちゃった。うん。チュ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 。取れるか。涙の逆転、感動したぜ。なんて劇的なんだ。そこまで劇的とは言えないけどな。上田監督、ええでええで、気分がええで。あ、これなんか今まであったっけ、こういうの。ええでええで、気分がええでって。殊勲賞片岡、敢闘賞堀、技能賞白井か。本日の掛け、野手はランナーより足が速いものである。発展、まあ今回もありましたよね、あのセカンドランナーがなんかアウトにするみたいなやつあったような気がするな。 サードがこう追っかけてってね。いやー、まあちょっと、まあ、相変わらず西崎でしょ。あの1回のね、あれ私の守備であの1点取られちゃったけどね。確か犠牲フライだっけ、犠牲フライで1点取られちゃったけど、まあその後安定してましたね。西崎で負けるわけにいかないんだよな。7安打16奪三振。1回のこう平井に多分犠牲フライ打たれたんじゃなかったっけ。ちょっとあれ記憶曖昧になっちゃってるけど、まあ小宮もでも良かったですね今日ね。まあ、西崎以外のピッチャーとちょっと負けてた可能性あるけど、西崎やっぱ点取られないからね。まあとりあえず今回はこの辺りにしたいと思います。それでは皆様、次回の動画でまたお会いしましょう。